セミファイナル結果発表。100日後グランプリを取るグラビアアイドル45日目。皆さん先日はミスフラッシュ2026セミファイナルの応援ありがとうございました。そしてその気になる結果は総合2位。無事皆さんの応援のおかげでファイナルにストレートに進出することができました。本当にたくさんの応援ありがとうございます。そしてファイナルは9月16日から10月12日開催です。期間に先立って8月29日には公開面接も行われます。9月15日にはファイナリストのお披露目会もあるので、ぜひ応援も兼ねて遊びに来てください。引き続きグランプリを取れるように頑張ります。最後まで応援してね。